長野県、黒姫。池に住む大蛇が黒姫に思いを寄せるが殿様の妨害などで実らず、仕返しとして竜となって水害をもたらす。これを収めるために姫は竜と一緒に山に住むようになった。この山を黒姫さんと呼ぶようになった。滋賀県、虎姫。その昔、虎御前という美女がおり、商人と恋に落ちて一緒に暮らすようになり、二人の間には15人の子供が生まれるが、顔以外は鱗に覆われた小蛇だった。ある月夜の晩に池のそばを通りかかった虎御前は、水面に映る蛇そのものの自分の姿を見てしまい、嘆き悲しんだ末に身を投げてしまう。残された子供たちは成長に伴い人間の姿に変わっていった。福島県、猫マガ岳。釣り上げた魚目当てに老女に化けたメス猫を剛士が切り殺した。そのメス猫は山の主の猫王の妻であった。猫王はその剛士の奥方を食い殺して樹上に吊りし復讐。怒りの剛士が砲塔で妻の仇を討つという伝説があり、討伐した山の名前が、猫マガ岳。岡山県、治水川。吉備津彦命が放った2本の矢のうち1本が鬼の左目に命中し、鬼の目から吹き出す血で声優が真っ赤に染まったという伝説からついたのが、治水川。埼玉県、大内川。平野正門が討ち死にした際に、大王寺に隠れ住んでいた平野正門の妻、桔梗と従者99人が川の源流付近で集団で自害し、その流血で、川が、7日7番染まったことからついたのが、大内川。帰らずの滝。ここに鬼ババが住んでいて登ってくる男どもを捕まえて息地を吸ってはこの滝に落とした。山へ行って帰ってきた者がいないことからこの名がついた。メキ峠。かつてここには、人食い鬼が住んでおり、その鬼に食われた女の幽霊がたびたび現れたからだとか。夜叉神峠。峠に巨大な夜叉が住んでおり、大雨を降らせて川に土砂を流し込んだり、干ばつを引き起こした。困り果てた土地の人々がこの峠に祠を建てて沈めたという。熊本県、黒髪。昔の合戦で切られた死体や首が流れ着きやすい場所で、大量の髪の毛のせいで川が黒く見えるほどだったとか。このことが由来して付けられたのが、黒髪。青森県、しまった。謀反を企てているという噂を聞いて、その子供を田んぼで処刑した。その後、実際には噂に過ぎなかったことが分かった。しまったことをした、ということで名付けたのが、しまった。富山県、人食い谷。この谷は雪崩が多く、峠越えをしていた人たちをたびたび飲み込み、人も荷物も発見されないことから人食い谷と呼ばれるようになった。宮城県、死人沢。旅の僧侶が焼け火橋で滅多刺しにして殺され、顔の皮を剥がれて捨てられたことから。神奈川県、地流れ坂。かつて近くに牢屋があり、罪人を処刑した場所。現在は歩みが丘と名前を変えている。